はい、どうも皆さんこんにちは。ということでスペシャルゲストに来ていただきまして、今日はありがとうございます。本当に、こちらこそありがとうございます。前回の動画がね、もう本当に反響があって、超人っぷりがもう際立った動画になったんで、リベンジさせてくださいよということで、見てください、ここすごくないですか。もうね、僕も見たことのないようなエリアがいっぱいあって、実はファーストからファイナルまで全部できるってさっきおっしゃってましたけど。あ、そうなんですよ。ここ、まあ、三重県の田舎なんですけど、はい、もうサスケ選手の間では非常に有名でしてです、はい、全国でも屈指のサスケセットがあるところになります。すごい、そんなとこ僕使わさせていただいていいんですか。いやいや、もちろんです。やっぱりサスケ仲間もあの前回の動画見たんですけど、はい、いや、アクトルさんすごいねって言ってたんで。本当ですか、はい、嬉しい。ちょっと今回はファーストステージからファイナルステージまで全てちょっとチャレンジさせていただいて、僕も知ることすでに行くんで、やっぱりこうサスケに出たりとかって難しくなると思うんで、今後のためにね、経験としてファーストからファイナルまでちょっとチャレンジしていきたいと思います。僕のできるアドバイスをさせていただいて、はい、アクトレさんのその身体能力を生かしてクリアできるように。なるほど、アドバイスさせていただきます。はい、すいません。それではじゃあよろしくお願いします。それでは1種目目なんですけど、サスケの第一エリアのクワッドステップスになります。これね、結構落ちてる方多いですよね。そうなんですよ、結構緊張してるとここでいきなり落ちたりします。そうですよね、本当にまだウォーミングアップも何もやってないんですけど、まずは僕が、はい、ちょっとよろしくお願いします。はい、わかりました。それではよろしくお願いします。わかりました。はい、あ、そういうことか。なるほど、これ大丈夫ですか。これだって走っててバーンみたいにならないですか。これ思いっきり蹴っちゃうと回って座ってますか。あ、なのでこうそっとこう足を置いていくのが普通になります。怖っ、ちょっとめっちゃ怖いんだけど、ちょっとやってみますね。はいはい、おお、やばい、めっちゃ回る。待って待って、めっちゃ回るやん。待って待って、こうか、こっちや。うわ、怖っ、ちょっと待って、殺さないように。殺したの？おっ、逃げたんじゃないか。いいやですね、今最初の最初のエリアですもんね。そうですね。じゃあ次のエリアいいですか、行きましょうか。はい、お願いします。はい、はい、ということで続いての種目なんですけど、次はもう名物中の名物なんですけど、はい、ドラゴングライダーです。ドラゴングライダー、トランポリンを飛んで、はい、バーに捕まって滑空して次のバーを掴むっていう。赤いやつに捕まるんですか。そうです。高いな、めちゃめちゃ。結構遠いです。結構遠いですね。おー、おー、すげー。これはね、怖いけど全部怖いっすね。まあ、でもトランポリンって言えば体操選手中の体操選手だったんで、僕はこれできなかったら結構何やってるんだってなりますけどね。ちょっと頑張ってやってみますね。怖っ。体操選手中の体操選手、ちょっと待って。おお、やりましたよ。ギリギリっすよ。でも、これ結構1日かけても無理な人いるんで。あ、そうなんですか。本当なんですよ、このトランポリンはもう苦手な人とことん苦手なんで。まあ、僕でも15年ぐらいトランポリン踏んできてるんで、まあ、僕でも15年ぐらいトランポリン踏んできてるんで、もうよかったです、その経験が生きて。さすがですわ。カメラすごいですよ。本当ですか。本番よりちょっと共にしてますからね。先に言ってくださいよ。はい、それではね、3種目目なんですけど、以前コラボさせていただいた時にチャレンジしたじゃないですか。高くないですか。本番よりちょっと共にしてますからね。高く見えますよね。一緒なんですか。高さ的には一緒なんですよ。ただこれ本番と全く同じサイズで作ってるんで、結構横幅とかもこう広いじゃないですか。だからでかく見える。なるほど、本当にそれ立ってますもんね。こっちまで行ってるじゃないですか。はい、これがめっちゃ怖いですね。前回はできたんで、前回は僕アドバイスいただいたじゃないですか。はいはい、最後まで上をあんまり見ないと。ああ、そうです、そうです、と覚えてるんで、それでちょっとまあチャレンジしていきたいなと思います。一旦お手本をよろしくお願いします。はい、すごい。ああ、なるほど、そういう感じで落ちてくるんですね。そうです、そうです。引っこ抜かれてあなただけに。ギリってます。本気でいかなきゃ逆に危ないですね。そうですね、さっきみたいにギリギリでダメっていうのが一番危ない。これやってダメだわ、お手本ですから。次いいのを見せますからね。おお、なるほど。まずぶら下がる感じで
あとは、あとは何？前向いて降りてきて大丈夫です。どうやって前向くんですか？あ、そのままでいいです。そのままで話していただいて、後ろにトントントン。そのままで話していただいて、後ろにトントントン。そんなことできる？待って待って待って、本当に？本当に怖かったら、上から降りてくる。あ、上から降ります。はい。ということはまあ一応、まあ、抜けてるエリアはいくつかありましたけど、いけたということです。そうですそうです。今やっていただいたエリア、ドラゴングライダーとかソリジャーズ壁は特に難関なんで、はい、そこいけたってことはファーストステージクリアの可能性が十分にあります。あ、そうなんだ、それ嬉しいです。じゃあ次セカンドステージということで。そうですね。じゃあよろしくお願いします。やってみましょう。はいはいはい、ということで次は何でしょうか。次はセカンドの第一エリアのローリングログっていうエリアをやっていただきます。これブンブンって振り回されるやつですよね。そうです。怖っ。これでも回るんですか。本番と違ってちょっと人力にはなるんですけど。ああ、なるほど。もうギュッとぶら下がっていただいて。ギュッとね。それではお願いします。はい、あっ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 、待って、あれっすね。ちょっと思ったよりの衝撃すぎてビビったんだけど。人力を舐めてました。あ、マジか。でも多分これはいけるんじゃないかな、ちょっと思いましたね。いや、それは思いました。今見てて強いなって思いました。うん、もうやっぱりこのギュッとなってたんで。まあでも楽しかったっす、これ。あ、ほんまっすか。はい、楽しいって人あんまいないっすやっぱ目回りますもんね。これも一応できそうということで。いやいや、本当にもう全然できてます。次のステージに行かせていただいてもよろしいですか。行きましょう。はい、すいません、はい、よろしくお願いします。はい、それではサーモンラダー。サーモンラダーです。僕が以前ちょっと苦戦したところね。そうですね。僕イメトレしてたんですよ、あの後。あ、ほんまですか。自分の動画見ながらどうやってやるんかなって。前回ちょっと幅広くないですか。あ、そうなんですよ。実はこれファイナル用のサーモンラダーになります。ほんまにちょっと遠慮してますからね。これができたらセカンドもファイナルも一応いけます。いけるってことですよね。はい、頑張ります。じゃあすげー。あ、こっちだったら多分できます。あ、ほんまですか。なんか今見た感じだったら全然いけそう。そうですよね。どや。はい、ということで続いてのエリアなんですけど、スパイダーウォークというエリアですね。この壁ですか。はい、これなんですけど、これサスケの第1回大会からある非常に歴史あるエリアです。そう、これね、僕1回を挑戦してみたかったんですよ。ぜひちょっとチャレンジさせてください。なるほどなるほど。はい、よろしくお願いします。早いなで、セカンドステージはこの黒いところあると思うんですけど、はい、これ空白になってます。で、ここをこう避ける形で、あー、なるほど、降りてきて、次のエリアに。あんなに早くはできひんな。で、ここからもう一回上がって、それで、一回足で止まって、次のエリアに。あー、そうですよ。あー、なるほど、よかったです。残りセカンドステージは一応水泳とリバースコンベアっていうやつがあるんですけど、あ、まあ、ただここにはない。そうですね。水泳でも3歳から9歳までやってたんで自信あるんですよ。あ、そうなんすか。セカンドもしかしたら無敵かもしれない。いけるかもしれないですね。やばいっすね。じゃあサードステージよろしくお願いします。はい、行きましょう。楽しくなってきた。うえぇ、おぉ、来たー、すげー、ほんと超人ですね。いやいや、そんな。ナイスだ。すごい、ちょっと待ってよ。やばい、これはやばいよ。すごい。来ましたよ、ファイナル。来ましたね。オッケー。